環境デザイン専攻では空間視点でデザインできるものすべてを基本に、サイングラフィックスから家具、インテリア、そして景観や街づくりまで幅広いスケールと領域を横断しながら、これからの社会で求められるデザイナーを育成します。また金沢の豊かな自然、歴史的な都市環境をフィールドに、人と空間の関係を大切に考えながらリアルなデザインに取り組んでいます。学生はデザイン設計コンペティションにも積極的に挑戦し、日本ディスプレイデザイン賞特別賞を4年連続受賞したほか、歴史的空間再編コンペティションでグランプリを受賞。数多くの受賞を通して実社会から高い評価を受けています。